ガンバ大阪が難敵のジュビロ磐田を5対2で破って第7節終了時点で首位に立ちました。マグナウベスも今日は家族も来日して、そして100試合出場の花束ももらってというゲームでしたが、マグナウベス自身はゴールを奪うことはできませんでしたが、5対2の快勝、メモリアルを飾ったガンバ大阪です。それではゲームのスタッツをご覧いただきましょう。最終的には19本と9本、ただジュビロ磐田も後半は相当いいシュートがありました。コーナーキックも8本4本となりました。イエローカードはジュビロに3枚、そしてガンバには1枚山口に出ました。こういうゲームでしたが、それでは今日のハイライトをご覧いただきましょう。両チーム合わせて7得点が入りました。ゲームスタートの時にはまだ雨がありました。そしてお子さんも先ほど映ってましたが、マグノアウベスの家族。まずは7分です。ガンバ大阪のチャンスのシーン、左から安田、クロス気味に入れてゴール前、うまくニアで落として、最後はバレーです。本並さん、はい、今日は安田もフル出場できて、しかも2アシスト、これは本人にとっても大きな財産になりそうですね。そうですね、自信になりますよ ね、これからね。しかも右足でボール入れてますからね、はい、足の方。そして今度は13分です。このいいクロスから一旦触った、折り返したマグノ、そしてバレーのシュートですが、よく川口反応しました。さすがです。しかしその1分後です。ここが触れなかったですね、川口ね。名字コース変わった、ここにシジクレーがいた。クリアですね、クリアできなかったんでね、よく詰めてましたよね、これね。このゴールはね、しょうがないと言えばしょうがないですね、ここまで粘られると。そして今度は23分、またセットプレーからドコーンとバレーです。セットプレーが取れると非常に楽ですよね、チームとしてね、すごく。しかもこれ一発目ですもんね。そうなんですね、セカンドではなくても一発目の23分のゴールです。39分、ビッグチャンスがあったこの鳴岡のシュートなんですが、藤ヶ谷のスーパーセーブ、よく取りました、はい。これ前半終わってみればここ1失点しなくてよかったですよね。いや、そうですね、はい、はい。そして後半の24分です。途中出場村井がうまく中に入りました。この辺り流れはね、完全ジビルでしたからね、はい。そしてすぐにカレン・ロバートを呼びました。ここいいところ入ってきましたよ。これ今のノーフォワードという形ですからね、うん、ホームページはね。これで村井が入りました。そして村井のゴールが決まったところでカレン・ロバートを入れました。うまくスイッチして上田が展開する。村井のクロスボールと思いきや、これがシュートだったのね。よく狙いましたね。そうですね、ギリギリでしたからね。しかしここでバレーがよく粘りました。で、橋本を見てましたね。その橋本がよく決めました。狭いところですけどね、この1点が決めましたよね、はい、ゲームね。このジューソン監督の表情です。もう勝負ありというところで41分、まだまだ攻撃の手を緩めない安田、今日2アシスト目。縦振り切って左足で入れて、だからうまさ出ましたね。相手から離れてボール蹴ってからのシュートまでの速さですよね、はい、はい。3対0から3対2、しかし終わってみれば5対2の3点差。ガンバ大阪がジュビロ磐田を、結果的には圧倒したゲームということになりました。課題はありますけれども、やっぱりああいうところで4点目5点目取っていけるジュビロの強さですね。そうです、ガンバの強さですよね。